守備最小馬 VS 関根シュレック秀樹。ただいまより本日の第9試合、内陣 MMA ルールヘビー級ワンマッチを行います。青コーナー175センチ、118.15キロ、15戦10勝5敗、静岡県磐田市出身、全日本ブラジリアン柔術選手権優勝、浜松の柔術怪獣関根シュレック秀樹。赤の方は191センチ、111.05キロ、10戦7勝2敗、千葉県八街市出身、100キロ超級日本最強、シビサイショーマー。和田亮、この試合はライジン MMA ルール各ラウンド5分の3ラウンド制で取り行われます。5分3ラウンド、ね、バッティングローブの後頭部先に気をつけてね。あとローブをつかまない、あとローブの外行かないようにして、いいですね、はい、じゃあ頑張ってください。よろしくお願いします、はい、レディー。3分経過、3分経過。
中で集中、諦めない、集中。今あなたのとこ行きましょう、行きましょう、行きましょう。倒すって、あなたの得意じゃん。行きましょう。マスミスさんね、はい、待って。
勝利者長として予備棒マックスが贈呈されます。 ベルートファイトチームの関根シュレック秀樹だよ。勝って言いたかったことは3つある。1つは UWF プロレス最強、二つ目はね、今日大晦日、明日、お正月でも働いてる警察官最強！あとね、40代、50代、30代も、60代も、まだまだ平成生まれ、負けないね、昭和生まれ最強。この3つをね、叫びたかった。だけど今もっと言いたいことがある。俺みたいなね、アラフィフの親父でも日本最強にね、諦めなきゃ根性があれ勝てるんだよ。病気があってもね、困難があっても、ヤーマ君もさっき言ったけど、諦めずに生きてればいいことあるから。なんかね、悩みがあったら、俺に言ってきてや。
続きは YouTube のコメント欄でね。YouTube やってるから登録してね。まさにアラフィフの星、執念の勝利を盛り取った関根シュレックイネキ選手。